はあ。こんにちは。やっほー。おはー。おっす。めちゃくちゃ久しぶりなんですよ、インスタライブするのが。こんにちは。なんかさ、始めようと思った途端にさ、雷鳴ったんだけど大丈夫かな？私雷が世の中で一番嫌いなんだけど。え、これ聞こえてますか？ちょっと声さ、聞こえづらいとかありますか？ない？ちょっと浮かせようか。特にないですか？大丈夫ですか？聞こえてますか？聞こえてる？聞こえづらい？聞こえてる？聞こえてる？イエイ、聞こえてますか？こんなお昼過ぎにね、皆さんありがとうございます。雷鳴ったよね。今日はこのあと2時15分ぐらいから、私勝った。ねえ、今日は真剣に仕事がしたくてさ、いた雷鳴ってる、やりたいのに雷が鳴ってる、やだよー、予想外。予想外。今日ちゃんと仕事したい。仕事のインスタライブの、ちょっと待って、はい。今日は私のプロデュースしているアイリンプルという、ブランドのお泊まりリップっていうシリーズのお泊まり、リップ、お泊まりリップっていう、ナイト&デイお泊まりリップっていうリップが、今日の、この後ね、14時15分からネットの方で先行、予約が始まるので、それのなんかお話をするためにインスタライブをしたんだけど、え、今から2時間ぐらい雷雨？聞いてない。天気予報見ろって話だよ、お前。じゃ、前髪はね、ちょっとね、ちょっと短めだ。確かに、ありがとう、みんな久しぶりだからいっぱいいろんなことをコメントしてくれてありがとう。ね、まずね、前髪は切ったの、ちょっと前に美容室で切った。今日は、それでね、本当はもっとバチボコにメイクしたかった、バチボコとか言って、バチバチでメイクしたかったんですけど、そのお泊まりリップっていうコンセプトで作ったリップのインスタライブだったので、ちょっとだけメイクを薄めにしました。で、説明をしますね。今日この後2時15分から発売になりますリップの説明を改めてしようと思ってるんですけど、これはコロナ禍の時にまずムック本として、本の付録みたいな感じでアイディンプルが一番最初に出した作品として発売をしたんですけど、数量限定で本屋さんに並ぶ系のものでやったんですけど、それが好評だったので復刻という形で、アイディンプルっていうブランドがちゃんと店頭に並ぶブランドになってからは初めて発売するんですけど、今回パッケージとか全てリニューアルして中身だけはそのままな感じで、作りました。こちらです。じゃーん。ちょっとこう見えるかな、マットな質感で、アイディンプルっていうのもこの白で、前はこれがツルツルした黒でちょっとこうおもちゃ感があったんだけど、今日はちょっとこういう感じにしていて、で、まずこれがどういうリップかっていうと、普通のメイクする時のリップというよりかは、すっぴんの時に私めちゃくちゃ血色悪いんです。もう、え？っていうぐらい、もう、え？愛理ちゃんは今生きてる？っていう感じの色になるんですね。だから、それがすごくコンプレックスで、なんか今日元気ない？疲れてる？とかってよく言われることが多かったから、すごい嫌だなと思って、それがきっかけで作ったリップなんですけど、すっぴんの時に、すっぴんがもともと血色感があって可愛いっていう顔を仕込めるリップです。簡単に言うと本当に白いの、私の唇で。それをこれ塗ってみますけど、結構こう出した感じは少しこうね、蛍光っぽく見えるんですけど、塗るとすごく
桜貝みたいな お色になりまーす。じゃーん、ほらいい感じの色になります。なんか使い方はいっぱいあって、そのもちろんすっぴんの時お風呂上がりとかに使う、まあそのお泊まりとか女子会とか、まあ普段自分一人の時もいいんだけど、使うっていう用途も一致だし、普段メイクする時とかにリップクリームとか塗るかな、まあ私はズボラだから塗らない日もあるんだけど、なんか顔の血色がマジで悪い人ってとりあえず血色が最後ないと顔出来上がんないの。どんなにファンデーションやっても、どんなにあのメイクとか目元に色をのせても、唇塗るまでは顔がまだ顔にならないのね。なんかこう、うん、なんかずっとメイク濃くなりそうみたいな感じになるから、とりあえずこれで血色をつけて、でこれあのすごくあのこだわっていて、まずその塗った時も色つくんだけど、どんどんと自分の本来の唇と相性のいい色にじんわりと色づいていくティント処方になっているんだけど、ティントって口が荒れるっていうのがすごく私は嫌だったから、荒れづらいっていうのをすごくあのこだわりたくて、あの5種類の植物オイルっていうものを使わせていただくことにすごくこだわりました。アボカド、アーモンド、あとオリーブ、マカダミア、種子、ひまわり、この5種類、だから食品とかにも使われるような植物オイルを選ぶことで、こうなんだろう、より優しいというか、うん、そういう風なのをこだわって作ったんで、これめちゃくちゃ開発時間かかったんですよ。そうなんだけど、だからティント効果があるんだけど、全然そのすごく潤いがめちゃくちゃあるので、寝る前に仕込んで朝起きた時から、あらすごく顔色いいじゃないっていう、あの可愛い色してるじゃないっていう、そういう、あ、美味しくはないし食べられませんけど、あのそういうあのグフグフっていう仕込みリップです。そうで、これがなんかそのサイズ感もすごくちっちゃいので、ポケットとかに仕込んでおけたり、ポーチの中にデンって入れておくこともできるものになっております。で、だからその普通に家にいるときはこれずっと塗って、保湿効果もすごくあると好評なので、うん、縦じわがこうなんだろうな、いい感じに消えるように、まあ、プランパー効果に近いんですけど、唐辛子エキスとか生姜のエキスとかも入れてもらってるけど、なんか唐辛子って聞くとさ、ピリピリするとかさあるじゃん、よく。で、あれは、あ、植物性の独特な匂いはしないです。私もね、あの後で話そうと思ったら先話すね。じゃあ、あの匂いがすごい、私匂いフェチでめちゃくちゃ敏感なんですよ。そういうメイク道具とかの香りにすごい敏感で、めちゃくちゃ色可愛いし超テクスチャーいいのに、なんかこう匂いがなんかこうなんか違うってなると、なんか嫌なものを食べなきゃいけない直前みたいな感覚でめちゃくちゃ嫌だから、嫌だな、もうほとんどない方がいいなって思いつつ、なんか使ったなっていう感覚がやっぱりあった方がリップっていいかなって思ったので、もう 0.00000 みたいな感じで、もう本当にちょっとだけ、 0.00 は言い過ぎだけど 0.00 いくつっていうレベルで、あのほんなにミントの香りが、まあ、まあよくつけてみてよく考えたらするなぐらい、ほとんどないんですけど、ほとんどないんだけど、ちょっとだけあの、まあ、塗ったんだな自分っていうのがその一瞬わかるぐらいの、あのハッカオイルは入ってるっていう感じです。で、そのね、あの唐辛子とか生姜とか入ってるとさ、すごいさ、ピリピリするのが苦手ですとか言う人いるじゃないですか。で、すごいわかるのね、私も痛いなみたいな。だからそういうピリピリものは入れてないので、そういう唇に対する感覚はないです。はい、なのでそこは心配しないでほしいなっていう。で、本当にこの色がねめっちゃね可愛い。今回これを押していきたい。このこれぐらいのサイズわかるかって、私の顔のサイズ知らんぞってあ、お腹と頭が痛くなるからリップとかお化粧品選ぶの大変。そうだよね、すごいやっぱり最近気にする人すごく多いと思うんですけど、これ一応ティント効果があるので落ちにくいように作ってます。めちゃ難しかったの、ティント効果をあのつけるのと保湿力を保つの、すごく難しかったんですけど。あと4分後から店頭販売で、男性でも使えます。
そう、そこ超大事で、男性でも使える色なのこれ。それがめちゃくちゃ私的にはもう大正解な、もう超良かったなって思える色なんで、前回のあの作った時とあの中身をほとんど変えてないので、はい、まだね店頭にはまだ売ってなくて、それに関しての詳細は今後出るかなっていう感じなんですけど、とりあえずはネット販売っていう感じで、発売するので、限定です。数量限定の復刻になりますので、こちら今が買い時っていうか、次にいつ出るかはまだ未定っていう感じです。こちらお値段の質問があったんですけど、お値段は1650円になります。でこれ1本だけ買うと送料が税込みで350円かかるんだけど、あ、そうそう、これ言わなきゃいけなかった。今日これから始まる2時15分、3分後から始まるこの機会で、このティントマイスターリップ、これを含めて税込み5000円以上ご購入された方には送料無料ですよっていうキャンペーンがあります。はい、でそれはなんだっけ、お泊まりっぽが1個カートに入っていれば、じゃああと2個は前に出たこの子たちとかを一緒にセットで全部で3本買えば送料無料になりますし、前にゲットしそびれたなっていう限定ボックス、これももう本当にちょっとだけ残ってるらしいんで、これとそのこれでもいい、これが1個カートに入っていれば税込み5000円以上になれば送料が無料になるっていうのは、この今回の予約販売の時にやるキャンペーンとなっております。皆さんが好評でしたら、たくさんの店舗にもしかしたら並ぶかもしれないので、よろしくお願いします。そう、普段はねこれ1本だけだと、今もか、1本だけですだと1650円プラス税込み350円かかるんですけど、他のアイテムも一緒にこういうのとか書いて買うと送料無料だよっていう感じになります。滑舌良くなったので頑張ってんの。あ、みんなもう行ってる、ほら行ってらっしゃい。あと1分で始まりますので、どんどん見てる人が減っていく、行ってらっしゃい。ぜひぜひ皆さん店頭にリピさせて置いてほしいっていう人は、ぜひこの機会に、使ってみてください。今、リンクはさっきストーリーにも貼ったんですけど、アイリンプルのストーリーにもの、に載ってて、それは私のストーリーにもリポストしたので、そこから飛んでいくこともできます。数量限定なので、ぜひ皆さんこの機会に行ってらっしゃい。まだ私やってるから、インスタライブ行ったら帰ってきてね。始まったよ。始まったよ。ちょっと行って、ここに書こう。どうやって書いたいんだろう、これ。アイディンプル、アイディンプル新作先行予約インスタライブリップ、はい、どこ、これ固定しなきゃいけない、固定しろ、固定できた。大丈夫、行ってきて。みんな数量限定だから、ずっと帰いるから、ここに。まだ行ってらっしゃい、行ってらっしゃい。13日に29歳になりました、おめでとう。私も12日に29歳になった、ありがとう。誰も言ってないけど、スクショタイムとかはみんなが帰ってきてからね。そうだからね、迷ったの。あんまり顔にこう色をのせちゃうと、このリップの色味の良さがわからないから、どうしようかなって思ったんだけど、塗ったまま寝て超大丈夫。塗ったまま、むしろ塗ったまま寝るっていうのが、ストーリー開けない？嘘。アイディンプルのストーリーに載ってるはずだよ。ありがとう、誕生日。
そう、あ、そう、これはもう塗ったままむしろ寝てほしいぐらいです。自分の大事な夜とかさ、女子会とかでみんなすごい血色いい子たちは何も気にしてないなって、いいなとか思うとき、私はインスタのストーリー、あ、いや、インライしてるからストーリー開けないってこと、大丈夫大丈夫、これアーカイブ残しとくから行ってきて、とりあえず、残すから後で。そう、はい、そう、これはねすごく水、テクスチャーは意外と硬いんですよ、こうやって唇が。でもそれも硬い方が色が定着しつつ保湿力があって、色がこの色がねめちゃくちゃほんのりつく色にしたかったので、柔らかいと本当に何だろうな、色がほとんどつかなかったの。だからこれ何度重ねれば重ねるほど色がどんどん乗っていく感じなんですよね。すごくね自信つけますよ。なんか、あ、私もともとこういう色なんだよっていう顔をして洗面台から出ていけるなんかいいじゃん、女子会とかでさ、みんなめっちゃさ、女子会とか私あんまりないけどさ、なんかこうみんながこう血色いいいいいいって友達といた時とかにさ、色味全く一緒です前のと、そう、みんながこうドヤ顔でなんかこう出てくるの、いいなって思わない？血色いい子っていいなって私は思ってた。だから作った。あ、保育業界だから仕事でつけたら目をつけられるけど、これならいけるよ、いける、本当に男性でもつけれるような色だからいいよ、とても。男性重ねても全然素敵。やっぱ最近ってすごく美意識の高い男性が多いので全然大丈夫、めっちゃいいと思います。あ、3本だとギリギリ送料かかるのか、4本買った方がいいのか。あ、ごめんね、ありがとう。これね、コップにねつくほどね色がそんなにね、意外とそういう感じの色のつき方がしないのでね、色ついてるかどうか分かんないもの飲むなって話だけど、全然色ついてないです分かんないよね。あ、休憩時間がたまたま遅くなったのか、ありがとう。学校で使います。私高校生の頃とかにマジでこれ欲しかったんだよね。すごいこれに限りなく近いような色を自分で買ってこっそりつけてたんだ実はそう、大丈夫、みんな雨とか。男性が化粧なしでそのリップつけても大丈夫です。もちろん女性ももともと化粧なしでつけるのをコンセプトに一番いいかなと思って作っていて、あとは普段のメイクの下地とかに、スクールメイク超いいと思う。うん、ありがとう。数量限定だけど全然みんなたくさん用意させていただいてるのかな。あ、でも数量限定だから数量限定か。ぜひ皆さん、じゃあ、な、ボックス持ってないから一緒に買ってきた、ありがとう。重ねるとちょっと濃くなったりしますよ。これを重ねるとほらちょっと濃くなったりする、ちょっとずつ人帰ってきてるね。ですね。あ、やっぱ化粧しない人もいるよね。全然でもそれ素敵だと思うし、もうむしろ原点だと思いますわ。29歳になった。本当に29です。はい。はい。前髪はね、あれでね、やったの。美容室この前行った時に、なんかここのレイヤーをパーって入れて、見て、めっちゃ短いんだよ、ここ。ほら。ここ切った時に、前髪も勢いでパンって切ったの。どこに売ってるか。あ、今これやってるのは、アイディンプルの、オフィシャルサイトの方に売ってます。はーい、日焼けじゃないです、チークです
あ、おかえりなさいませ皆さん。そう、髪の毛の色はもう完全にあの美容師さんにお任せしてます。そう、リップ以外は出ないの。今ね、いろいろね、開発中です。何が欲しいって前も聞いたけど、私が使ってるのはこの今回発売になりますオトマリップナイト&デイっていう、夜も日中も使えるナイト&デイシリーズ、オトマリップです。ん、あ、何、お昼休み今から？大丈夫？店頭販売に関してはあの皆様からの、反響があったらたくさん展開されるかなと思うんですけども、詳しくはまたあの後日あの詳細が出ますので、ぜひ。髪型ショートにしないですね。もうすごい今これってやるとすごい短い髪の毛みたいに見えるよね。うん、あ、だこれインスタライブでなんかちょっと残っちゃう、残っちゃうからっていう感じですね。ちなみに他の色も塗ってみようか。だこれ赤、まあまあ、これ今も発売中のアイディンプルのやつ、赤、これね、かわいいね。あ、今日のね、服はね、あ、急いでリップ買ってきた、ありがとう。まあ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 、アニマルズから好きです、ありがとう。あ、アニマルズってさ、もう1年前なのやばくないですか？気づいちゃったんだよこの前、私なんか4月の、去年の4月12日の誕生日の当日、私アニマルズのメインビジュアルの撮影してて、当日本当12日にその撮影をしてたの、なんかあのこう体がこうなってるやつの撮影してて、だから本当日付が変わるまで13日になるぐらいまでさ、あの撮影してたのね。この前だからそっから1年経ったんだと思って、ちょうど4月のね、なんか9とか10ぐらいとかにあのスタジオにもう一回行ったのよ、撮影で。たまたま別の撮影で、でうわっと思って、懐かしいと思って。そう、早いよね。あ、でもみんな的にはオンエアされたのは6月とかだから、もうちょっと先だけど、撮影してたのは1年前なんで、ありがとう。みんな帰ってきてるかな。ん、そう、にょん、みんななんかいっぱいいっぱいなんか来てる。そうだよ、あ、アニマルズからって人いっぱいいるの、ありがとうございます。そう、ほんとだからアニマルビューティーで働いてるっていうあれしてる時に、ちょうど自分もリップとかあのプロデュースしてたんで、リアルだなと思いながら。ゆなちゃんとですか。ゆなちゃんはね、全然会えて、あの子今仮面ライダーだから。でも連絡は取ってます、はい、ありがとうございます。あ、これ今日のね服なんだけどね、ちょっと全然違う話なんだけど、していいかな。あ、アニソンでしょでしょから惚れました、ありがとうございます。これね、じゃん、ごめんなさい、私服っていうかこれグッズなんですけど、これがグッズです。見て、バースデーグッズ、ちょっと見せづらい、こういう感じですかね、はい、うん、これね、あの鈴木愛理のファンクラブグッズなんです、ロンティー、ぜひチェックしてください。そうですね、あ、ありがとうございます。みんな持っててくれてる、
こうまだ持ってない人チェックしてくださいね。そこ色味かわいいんだよ。みんなリップ買いに来てさ、あ、リップ買いに行ってみんな帰ってきてないでしょ。帰ってきてよ。ほら、こうやって、これね、アリがね書いたの文字。これ写真はね、これなんかケーキ食べてる。よいしょ。ちょっと待って、ヘッドホンが落ちちゃう。明るくなってきた。ぜひ皆さん、かぐや様からファンです、ありがとう。みんななんか質問ある？なんかスクショタイム？これサイズですか？これのサイズはね、L、 L サイズ。あ、これは本みたいになってたのは昔のコロナ禍の時なので、今回はあのこれが商品として発売されます。カラコン入れてないです。カラコンはでもあの今は入れてないんですけど、キャンディーマジックさんのイメージモデルをやらせていただいていて、ちょっとねライブとかでねチャレンジしようと思ってて、気づくかなみんな入れたらって思ってます。ちょっと今年はやろうかなって思って、こっそりピースしてっていうかやったけどさ、むずいわ。身長は161です。ちっちゃいんだよ意外と。すごいでかそうに見えるってめっちゃ言われるんだけど、161なんですよ。なんかいいね。ファンデ何使って、ファンデーション、日によりけり。え、みんなさ、なんかアイディンプルで欲しいものとかあります？コスリリンクじゃない。そう、なんかコンシーラーとかマスカラとかシャドウとか結構言われていたんですけど、どうですか皆様。中国からの方の人、シェイシェイ。168もないです。161です。あ、アイシャドウ欲しいのか。コンシーラーわかる。私もクマ悩みです。え、チークって結構みんなチーク難民だったりするの？私もすごいチーク適当だな。そうなんですよ。あ、ありがとうございます。初めて来た人もいて。こっそりまばたきじゃないね。まばたきは普段から知ってるわ、こっそり。顔のテカリがやばいのでどうにかしたい。でもそれはなんか洗顔とかから変えた方がいい気がするの。あ、結構みんなバラバラだな。欲しいのやっぱりいっぱいあるんだな。こっそりぶりっこ。大丈夫さ。ニット帽？アイリンプルで？なんで？バックナンバー行きましたかって書いてある。みんな行ったのかな。香水？なんかいっぱいある。みんなバラバラだね。あ、ぜひコスメみんな全部アイドにしたいって言ってくれてる。ありがとう。わかる。私もそうしたい。なんかさ、マスカラとかってさ、みんなさ、どういうのが欲しいの？チーク代わりにもない。あ、これですか？チーク代わりにも多分なるんだよ、これ。コロナ禍でやったんだよね、ここに。ファンデーションとか塗る前に仕込んでおくとすごい血色が出ます、みたいな感じで。こっそりツインネイルしてくれ。あ、言っちゃった。あ、
マスカラはカールキープ最強のやつがいい。とにかく一日中使う。いや、わかる。やっぱそうだよね。なんかさ、ボリュームとかあるじゃん。ボリュームが欲しいとか、長さが欲しいとか。なんかあるじゃん、いろいろ。おじさんでもいい匂いのする香水あ、タバ感が出やすいマスカラね。はいはい、わかる。あ、結構みんなニュアンスもあるんだ。カールが落ちないけどダマになりすぎないタバ感マスカラ。カールが落ちないけどダマになりすぎないタバ感マスカラ。はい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 。はいはいはい。運動ですか？ピラティスしてます。香水ね、香水ね。私、一途だからさ、匂いとかあんま変えないんだよね。意外とさ、マスカラなんか青とかさ、カーキとかみんな使うんだね。私が全然使わないからあれなんだけど、参考になります。カーキとかも多かったね、今ね。青とかね。アイディンプル全部欲しい。まだ何も持ってない。今、送料無料キャンペーン中だよ。いってらっしゃい。そうなんだって言いながら桃ち結びにしてください。しません。下まつげに塗ってもパンダにならないマスカラな。あ、やっぱみんなあったりするんかね。ボルドーもあるのね、欲しいのね。ラメグリッター私も欲しいわ。マスカラボリュームだよね、わかる。でもさ、なんかボリュームもいろいろあるじゃん。こうなんか繊維があるのとかさ、ないのとかさあるじゃんっていう感じなんだけど。そう、やえば一緒。ありがとう。パンダになる、逆に聞くんだけど、マスカラでパンダになるってどういう感じなんだろうと思ってさ。ナイト用のファンデーション、なるほどね。涙袋書いてないです、今は。あのね、涙袋は私ね、角派じゃないんだよね。光をここに集める派なんだよね。うん、まあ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 、あ、ライブで号泣したりした時とかね。なるほどね。下まつげにマスカラ塗ったら絶対パンダになるっていうのは、絶対こう塗り方とかなんかいろいろあれかな、塗った時の感じとかかな。さっき友達と道歩いてたら若い男の人にナンパされちゃったんですけど、どうしたら正解だったんでしょうか。可愛かったんだよ多分。気をつけて。でもイエスって言って逃げる違うか、そういうことじゃないのに大丈夫だった。ネイルはね、昨日のライブ仕様にね、変更パールみたいなやつを塗りました。いつもジェルとか私やらない派なんで。どうやって光集められるの？ほら、涙袋かわいい？ほんと？みんながアイディンプルのアイテムで可愛くなれるようにいろいろ作るから、ちょっと待ってて。落ちにくいコンシーラーが欲しい？任せて。湿気で涙袋にマスカラがついて真っ黒になる。あ、そう！それじゃあもうマスカラ変えよう。待ってて、作るから。間違えて触ったらパンダ。そうなの。みんなパンダになるんだね。私、じゃあパンダにならないマスカラ作ってあげる。チョコは痩せるという情報を見て、チョコパイ毎日食べたら5キロ太ったんだけど、パイの方に問題があったんじゃないか。大丈夫か。涙袋も欲しいよね。わかるわかる。涙袋作るだけで一気に元気になるからね、見た目がね。湿気に負けないやつね。オッケーオッケー。ちなみにさ、アイディンプルのさ、このいてててててててこれあるじゃないですか。これあの一番最初にあのアイディンプルができましたよっていう時の限定で
作ったやつがあのまた数量限定で少し復活して買えるよってなったんだけど、本当にこれもあと本当ちょっとしかないらしいんだけど、多分この機会に送料無料中にゲットしてもらえた方がいいかも。もうなくなっちゃう。これはもう二度と再販、もう二度とありません。これはあの初回アイディンプルの創立記念みたいな感じで作ったんで、全く同じものはもう二度と出ませんからね。あ、これはフェアドキか。結構みんなお仕事中なのか。ごめんね、ありがとね。大変だね、このタイミングでお仕事。そうだ、この時間でなかなかそのインスタライブしてないから。よくこんな見てくれてるね、逆に。水光肌ファンデーションね、確かに確かに。このタイプね、なるほどね。2番好きでめっちゃ使ってます。ありがとう。だ、何そういうこと。女子だけど彼氏に肌綺麗になってほしいから男性用のコスメも多分。なるほどね。それ洗顔から考えた方がいいって、絶対男性とか特に。あ、まつげ長くて多いからマスカラするとダマになっちゃう。それはマスカラの選び方がもうちょっとあるんだよ。私がいいマスカラ作る。私もね、結構量多い方なんだけどね。任せて。仕事から逃げてます。筋トレ中。筋トレしながらこれ見てんの？大丈夫そう？お帰り。ヘアケアは私はもうドライヤーにかけてるけどね。だいぶ。どんな感じかな？あ、スクショタイムしてないからしようかな。一回これオフにしますよ。コメントオフ。はい。パッ。な。はい、はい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 、終わり。そうだね、スキンケアとかもお仕事との兼ね合いがちょっとあって今やってないんだけども、ドライヤー変わるよ、めちゃくちゃ。私はドライヤーは今はね、あれパナソニックの使う。ええ、もうちょっと止まってくれないとほとんど半目？嘘。はい。はい。はい。ねえ、なんでだろうね。私結構本当に人が撮ってくれると半目になること多いわ。手振ってイエイ。前髪の作り方最近さ、挟んでぐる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 ってなるやつをさ、薬局で買ってさ、それ使ってる。あ、ドンキだったかな。そう、買って。一つ下とは思えないって。私は29歳ですね。みんな最近これさやってってすごい言われるんだけどさ、これね、これ正解？これ何ができてんのこれ。パナソニックのに変えたら髪の質良くなりました。ほら絶対そうだよ。あ、リファもいいんだって。そうなんだ、持ってないや。中島さきちゃんと会えてますか。なき今日本にいないからね。カバー力高いけど重すぎないコンシーラーね。はいはいはい。黒髪に似合うリップ、黒髪さん結構似合う色多いと思うけどな。パキッとした色も似合うし、赤とか。私も昔黒髪だったんで、黒髪の
時期はそれこそ意外と薄めの色とかも可愛かった、似合ってたな。29歳ありがとう。ハートの中に入ったよってくるやつ。大丈夫。あ、6月のライブ声出しありが初でビビってる。あ、そういう人結構いたんですよ。うん、だけど、まあ私も正直声出し3年ぶりだからいろんな意味でビビってるんだけど、でもちょっと嬉しいからすごいドキドキしてて、今回ファミリー席とか女性専用エリアとかいろいろ作ってるので、みんな自分が怖くない場所に行って各々ね楽しんでもらえたらなと思います。推しの子マジ見た方がいいよ、超面白かった。芸能系の専門にいるんですけど、みんなメイクして焦ってます。何からしたらいいんですかね。とりあえずクマとか隠して、クマを隠してマスカラをちょっと塗るとかすると結構急にメイクした感じにはなるかな。あとラメ、とりあえずラメを置いとくっていうのも結構ありかな。あとリップ、リップは絶対必要、ちなみにだけど。なんていう髪型ですか、この髪型ね。なんていう髪型なんだろうな。これ結構ストレートだと割とここがレイヤーがこうシュッとこういう感じで入ってて、ここがこう入ってて短いです。上は結構、下が長い。今上だけちょっとこう巻いてるので、そういう風にも使ってるんですけど、なんていう髪型なんだろう。ウルフでもなければウルフでもありみたいな感じ。今ピラティスは週1ぐらいで行ってます。この髪色何色なんだろう、暗すぎず明るすぎずみたいな。でもイヤモニしてるとお客さんの声聞こえないでしょ。だから私イヤモニしてないんだよ。聞こえるイヤモニもあるんだけど、まあ全然違うから。イヤモニ好きじゃなくってあまりしないことの方が多いです。しなくていいとこは。でも多分声出し解禁になっても、こうなんかこう私の曲自体があんまりこう、おりゃおーみたいな曲が少ないので、そういう感じっていうかは結構音楽的に声出しができたらいいなって思ってます。ハロプロの声出しとわけ違うと思うんで、初恋サイダーとかはちょっとあれだけど、私のソロ曲ってこうなんかおいアイリーみたいな感じよりはなんかこうちょっとこう音楽的なシーンっぽく声を出すっていうのが馴染んでいくといいなって勝手に思ってるんで、皆さんよろしくお願いします。唯一無二の空間を作りましょう。ライブの前にまたね、ライブ用のインスタライブしようかな。はい、今日はこれからラジオじゃないです。これお家です。お家のレコーディング作業部屋っていうか、レコーディングっていうほどでもないんですけど、なんか仮歌入れたりとか、アニソンの時のハモ入れたりとかするときに、はい、いる部屋です。かな、みんなちゃんとアイディンプルのはゲットしました？女性専用エリアは着席じゃないな。着席はファミリー席かな、多分。うん。ヘッドホンソニーのです。結構ずっと変えてないです。メンズコスメ作ってほしいって。やっぱみんな美意識高いね。ぜひ、今日ちょっと多分昼間だったんで、コロナ禍でもないし、見えてない人もいそうなので、アーカイブは残そうかなって。思ってます。アイリちゃんはファッションのトレンドとかどこで吸収していますか？いや、知らない、わかんないけどでも雑誌のサブスクは見てて一応あるけど、でもトレンドっていう感じじゃないかな。私はもうずっともう好きな感じが変わらないので、自分でこうお店に行って可愛いと思ったやつを着て、たまになんかピンタレストとかで好きな服一個選ぶとパーって出てくるんで、
な。お泊まりリップストック買っといた方がいいと思います。何が起きるかわからないので、これ限定なんで、数量限定なんで、あの次にこの再販みたいな予定があるかと言われたら、あまりそういう感じではないので、今この機会でぜひ数本買っといて、ストック持っていてください。まだここで待ってるから、3時ぐらいには切ろうかと思ってるけど、3時ぐらいまではいるから、ぜひ皆さん、まだまだな人、なここに書いておこうか、お泊まり、お泊まりリップ、お泊まりリップ発売、なんかお泊まりリップなくしちゃってない、ありがとうね。でも今回すごく可愛いデザインにしたので、新しいペンライト欲しい。今日朝ね、ライブグッズの打ち合わせしてた。目と眉毛の間が広いですね。そう今なんかも絶対気持ち悪かった。私のマイブームですか。マイブームは何だろうな、何だろう、ピラティスかな。もしのこ超面白かったな。勉強せずにライブ見てますって。勉強したん、でもありがとう。頭に浮かんでる曲のアカペラ聞きたいです。会いたいんだ今すぐその角からですね、すいません。今バイト中？見れてんの？すごくない？こっそり見てんの？こうやってやってんの？こうやってこうやってやってんの？あと12時間？違う、その3時じゃないよ。韓国に戻るのか。大丈夫、ありがとうね。韓国この前、あ、もう一回復習告知ありがとうございます。もう一回じゃあさせてもらおうかな。今日ですね、先ほどから予約販売を開始しておりまして、こちら数量限定になります。このお泊まりリップ、こちら復刻版なので数量限定なんですけど、こちらが発売になりますので、1650円、税込み、あの送料が350円かかるんですけど、このタイミングでお泊まりリップと一緒に、他のアイテムとかこういうのとかを一緒に買って、合計5000円以上になると送料無料になるというキャンペーンを、このタイミングで、これが今回の先行予約分が購入できるタイミングでのみ先行実施中です。5000円以上になると送料が無料になります。で、こちら商品発送は4月28日を予定しておりますので、これと一緒にこれとか買ったら、これたちも4月28日にまとめて発送される感じになります。はい。で、まあ、店頭販売はまた追って皆さんに連絡しますので、そのお知らせをお待ちくださいという感じです。で、こちらのアイテムなんですけど、ちゃんとメイクする人とかに使うにはリップベースとして、これを塗ってから血色を整えてから使うっていうのがおすすめなんだけど、まあ、お泊まりリップっていうハッシュタグをつけてこれをいつも言っているので、お泊まりの時とかお風呂上がり、自分がすっぴんで血色が悪い時とかにこれを塗ると、すっぴんがめちゃくちゃ血色があって可愛い子みたいな感じになるよーっていうリップを自分のコンプレックスから、基づいて作りましたので、こちら数量限定ですので、ぜひ皆さんゲットしてください。はい、1650円です。お優しい。あゆりちゃん、目の下にほくろあったっけ？ありましたよ。これ日本製です、中身。いや、未だ間に合いますか？まだ間に合いますよ。買うのはアイリンプルの
アイリンプルという私のコスメブランドのストーリーから予約ページ飛べるんですけど、そのストーリーズも私のストーリーズにリポストしたので、ぜひアイリンプルの方のストーリーズからリンク飛んでみてください。はい、勉強頑張って勉強頑張ってって言ってて書いてあったから言った。勉強頑張っていい。スーさんじゃない方のペンライト販売してほしい。わかったよ。そうだよ、プチプラです。岡崎さえちゃんと最近会ってます。サイファーもずっと連絡取ってますね。オトマリップの色はこういう色なんだけど、ここに塗ると結構こういう桜貝ピンクみたいな色です。さっきあの赤塗っちゃったからあれだけど、っていう感じです。男の子でもつけて大丈夫です。ぜひスクールメイクにめちゃくちゃ向いてます。本当にそれはね、向いてます。なんでむしろスクールメイクに押したいぐらいの感じなので、学生さんとかはもう絶対に使ってください。そのまま寝ちゃっても大丈夫です。夜に塗って、これ5種類の植物オイルを使ってるんで、アボカド、アーモンド、オリーブ、マカダミア、ひまわり、なんですごく優しい手法になってるから、塗り心地もすごくたっぷりで、ちゃんと保湿もされて、縦じわもプランパー的になくなるのに、変なピリピリとかはなくて、で軽いミントの香りがするぐらいで、ほとんどしないぐらいするぐらいっていう感じ、うん、ですかね。はい、でティント効果があるので、これもすごく夜塗ると朝も可愛い色で起きれるっていうのがポイントですかね。これから夜勤？あ、色ついてます。色はほんのり桜貝ピンク色がついてるんですけど、もともとこの色が私は結構白めなので、そんな人でも桜貝色になれて、今回アイディンプル のホームページがナイト&デイお泊まり用のページができたんですけど、あそこで塗っているのもこの色で、すごくこう透明感の出る顔に仕上がるような色味になってます。ぜひ皆さん使ってください。作ってじゃない、使ってください。コンプレックスなんてめっちゃあるよ。当たり前だろう、人間なんだぞ。男の子も使えます。ぜひみんな使ってください。コンシーラー欲しいね。アイリも欲しい。あ、子供が生まれましただって。うん、ぜひぜひ。お子さんがいる方とかって、ここに赤ちゃんとかがキュッキュッキュッとか来たら、ちょっとドキドキしちゃうかなって思ったけど、そういう時にもこれ植物オイルで優しいので、他のリップに比べたら優しいかなって思って、そういうとこも気にかけて作りましたので、ぜひ使ってください。何ボトックス美容オーテンテキバルバッカルバッカルファット除去、何それとかやってますか。あ、27歳になって肌とかいろいろ考えてます。そうね、私そういうのマジでやったことなくて、一回だけシミをねピピピピって取ろうと思って取ったんだけど、直後にアニマルズの撮影で雪山に行ったら戻ってきちゃったから、もうやらないって聞いたんで、内側からこのビタミン C を飲むケアで今シミとかケアはしてて、落とすケアをすごい大事にしてて、あんまりまだその美容医療とかにはまだ頼り始めてないですね。でもやった方がいいのかな、30手前だから。どうなのかな、何もやってないけど。まだフフ、実習頑張れ。スーさんのヘアターバン作って、ここにこうベージュの物体が乗る感じになるけど大丈夫？アイリちゃんでパーソナルカラー夏ですよね。いや私ね、多分ね春ってよく言われるんですよ。でも夏とも言われるんですよ。
よくわかりません。お腹減った？エアロバイクってずっと見てる。おっさんでも大丈夫です。これすごくあの保湿効果があるんで、唇カサカサしない、色素沈着、お色素沈着しないって書いてありますけど、うん、色素沈着をあのするタイプのものではないと思います。そんなにするほど色があのバンってつく色っていうかは、ナチュラルに血色が乗る感じでティントっていう感じなんで、絶対ぜひぜひ学校につけてって。やっぱさ、学校ってメイクしちゃいけないとことかあるよね。うちダメだったんだけど、そうそうそう、あ、お布団とかにつかないような色なので、このまま寝てもらって大丈夫です。はい、不思議だよね。今回のやつ持って、あ、ぜひぜひ初回も持ってたけど、そう、つかないんだよこれ。なかなかすごいよね。なんでなんだろうっていう。ぜひ、ジャパンジャム行きます。ありがとう。ジャパンジャム久しぶりに、後輩とかも同じ日にフェスなのでちょっとドキドキしてますが、いろいろみんななんか楽しいことないかなと思って考えてるので、はい、髪型変えないんですか？髪型変えたばっかなんだよ私。ここの髪上短くして変えたばっかなんです、はい、イエベでも全然似合います。これイエベとかブルベとか正直関係ない、人間みんな似合うみたいな色なんで、はい、前髪は切ったしちょっと上げてるしっていう感じかな。ぜひぜひ。あとちょっとしたら切ろうかな。オトマリップと運命ピンクを比較できますかって書いてある。確かにそれしたいな。ちょっと待って、よいしょ、ね、ちょっと待って、運命ピンクどこだ、それ、あ、これだ、これだ。比較、どうやって比較しようかな。ちょっと待てる？ちょっと待てる？今ちょっとだけ私が拭くから、ちょっと待ってね。今拭いた。まずこれがオトマリップの色で、これがもうテクスチャーが全然違う。これが運命ピンクって今発売中のティントマイスターリップのピンク。もうそもそも分かる、もう塗った感じが全然違うんですよね。このペトってつく感じが、こっちの方がこうパンって色が乗る感じ、うん、ちょっとオレンジピンクみたいな、コーラルピンクみたいな感じですかね。これがピンク、さっきの方がこうほんのりこうじんわり内側から色が出てるっていうのがオトマリップっていう感じです。皆さん、あ、なんか雷が鳴り始めたみたいだけど大丈夫？なんかこっち特にグラスつかないです、オトマリップは。はい、ぜひ皆さんチェックしてください。ぷいー。前髪パッツンにも流しにもできるようにお願いして、うん、まあしてるかな。今は結構パッツン目だけど、でもこうやってやってさ、上とかをこうやって薄くとかしたりすると結構薄くもなるし、こうやってやったらなんかこうちょっと今大変だけど、なんかここちょっと持ち上げたりしたら流すようにも、まあ使えるっちゃ使えるかな。ちょっと今使わないように前髪やっちゃったからあれだけど、髪の毛をこうドライヤーするときにそういう風にやれば結構なるかな。新入社員のみんな頑張ってください。コテはクレイツをずっと使ってます。スクショタイムさっきもやったんだけど、ちょっとだけみんな雷来てるね、大丈夫？
なんか周りうるさいって書いてあるの。そこは多分ここ窓がさここにあるのよ、ここに。だからそれかな、外の音が聞こえるのかも。すまぬ。日本化粧品検定3級を取ってみましたらって、すごーい。ピンクは本当運命ピンクは本当に外に使うようで、このオトマリップは外に使う時の下地かつすっぴんの時にお家とかで保湿リップを買う感覚ですかね。どちらかとこれとこれ比較するならば、うん、めちゃくちゃティントの色入ってるけどっていう感じです。いろんな世界の方々もありがとうございます。 Thank you Thank you very much。 ぜひ。あ、松山のお姫様もありがとうございます。今日お休みじゃないですよ、この前もお仕事してたよ。髪の毛の色ね、わかんないんだよね。美容師さんのアカウントに飛んでいただけたらわかります。ポニーテールってこういう感じです。全然イメージ変わるんですよね、ポニーテールとかすると。はい、これも自然光ですね、もうほぼほぼ。そう、メンズはこの白色の、白っていうかちょっと薄ピンクなんで、ベージュみたいな色、これがおすすめです。今日ちょっとチーク塗ってます。はい、愛理ちゃんまた痩せたって。本当？痩せたっていうかね、ピラティス始めたからちょっとなんか感覚が変わった、変わりだした。少しだけ体重も減ったけど、そんなにダイエットしてるっていう感じというか気にしてるっていう感じですかね。アラサーだからさ、ある程度気にしないとさ、ちょっとさ心配なのよ、将来が。前髪あるといつも伸びちゃってめんどくさくなっちゃうんだけど、どうしてる？自分で切ってます。こうやってこうやってやって、こうやってこうやって、すごい顔かも。こうやってこうやって切って、でもこうやって切ると今日失敗するから、これをここを鏡でこうやって、あ、ね、やばくない？この状況、金太郎って感じ。こうやってこうやって切ってます。鏡を見て。はい、体幹鍛えてます。待ってね。さあ、アラサーの星あ、肌を白くするには、でもやっぱシミ対策、日焼けしちゃった人とかは必要だから、私はリポシーをずっと飲んでます。飲むビタミンの方でやってます。前髪は最初美容室で切ってもらって、伸びてきたら自分で切ったりとかしてます。もう次のアニソンのカバーの収録ももうしたのでね、ぜひ皆さん、海外ロサンゼルスプライベートでは行ったことあります。ユニバ行くの？いいな。アリちゃんパソコン売ってますよ。ここにパソコンありますよ。大学でやってたんで、ガタガタって。はい、さあ、ということで、今日のインスタライブ久しぶりでしたが、こんな感じでいいですかね、皆さん。改めて本当にありがとうございました。ぜひおすすめのリップは、私が作ってるこれアイディンプルのリップと、今日から予約が始まったアイディンプルのお泊まリップです。ぜひ皆さん、たくさんの方に、手に取ってもらえることを願っております。これインスタライブ少しアーカイブ残すので、少しだけ残すので、見逃した方とかぜひまた見てください。じゃあまたね。いつかライブの前にまたインスタライブしようかなと思います。じゃあね、バイバーイどこだ、ほら